うわ。
青です。青です。青ワンサカいましたね。イワシでした。イワシを踏みつぶして、そこです。すいません、ありがとうございます。白マサっぽいですかね。あ、そうですね。うわ、滑った。ついてます。うわ、
はい、すいません、ごめんなさい。ヒラマサかもしれないです。ああ、脱げちゃった。ごめんなさい。脱げました。はい。全然待ってよ。じゃあまた来週お願いします。来週。